ベルギー代表の最多得点記録保持者であり、プレミアリーグで6シーズン連続2桁得点を記録するなど、ストライカーとしての才能を遺憾なく発揮するフィジカルモンスター、ロメル・ルカク。今回はそんなルカクにまつわる50の面白いエピソードを紹介していきます。コンゴ民主共和国にルーツを持つ移民で、ベルギー生まれのルカクの本名はロメル・メナマ・ルカク・ボリンゴリ。コンゴの元プロサッカー選手で、プレミアリーグの熱心なファンである父親の影響でサッカーに熱中し、メキメキと頭角を現したルカクは16歳でベルギー一部ロワイヨル・スポルティング・クルブ・アンデルレヒトでプロデビュー。ちなみに弟といとこもプロサッカー選手というサッカー一家。プロデビューするも水で薄めた牛乳を飲むなど生活は苦しかったルカク一家。レストランで働きながらルカクと弟のために夕飯を我慢するなど、一家を支えた母親アドルフリンに感謝を込めたゴールパフォーマンス A のサインを捧げている。一方、父親は元恋人の女性を車で引こうとした容疑で15ヶ月の懲役刑を宣告され刑務所に服役。父親釈放に奔走したルカクは心身ともに悩まされ、プレーの制裁を欠いてしまう。貧しさから抜け出すため必死にプレーしたルカクは18歳でベルギー1部リーグ史上最年少得点王を獲得。その活躍が評価され、2011年、幼い頃から大ファンだったプレミアリーグチェルシー FC に移籍しますが、当時の監督アンドレ・ビラスボアスの信頼を勝ち取れず、公式戦出場はたった12試合に終わる。大きな挫折を味わったルカクだが、あいつのことは絶対に許せないとビラスボアスに冷遇されたことを今でも根に持っている模様。ルカクはチェルシーのチームメイトで信頼するダビド・ロイスの、将来成功するためにはチェルシーを辞めて小さなクラブに移籍する選択もあるかもしれないというアドバイスを参考にし、移籍先を決めたらしい。2012年、出場機会を求め同リーグのウエスト・ブロムウィッチ・アルビオン FC に移籍したルカクは35試合で17ゴールと大活躍し、放出したチェルシーの誰よりも得点してしまう。この頃190センチ94キロの体格から冷蔵庫が走っているとサポーターに例えられてしまう。屈強なフィジカルが最大の武器であるルカクは13歳の時すでに大人と見間違えられるほどの体格で、試合に出場するために年齢を証明する必要があったらしい。ちなみに15歳の時に100キロのベンチプレスを持ち上げていた模様。プライベートでも仲のいいポール・ポグバとバスケをしている動画では、世界のトップレベルで活躍する超人的な筋肉をまとう上半身に目が釘付け。2013年に同リーグエバートン FC へ移籍したルカクはクラブのプレミア歴代最多得点者になるなど好調なプレーを見せますが、活躍の秘訣はチェルシー時代のチームメイトで常日頃から連絡を取り合うディリエ・ドロクバからのアドバイスにあった模様。さらにベルギー代表のアシスタントコーチであるティエリ・アンリにも毎週2時間近く電話でアドバイスをもらっていたらしい。あるインタビューで、現役ストライカーで世界トップ5に自分が入るかと聞かれたルカクは、トップ5なら十分だと自画自賛し、さらに自らをワールドクラスであると豪語してしまう。ルカクの父親はルカクの移籍先についてインタビューされると、バイエルンミュンヘンだね、ブンデスリーガは息子に会うはずだよとバイエルンへの移籍を勧めるが、息子は完全無視。エバートンで素晴らしい結果を残し、夏のバカンスをアメリカのロサンゼルスで過ごしたルカクだが、連日パーティーを開催し、近隣住民からの苦情により警察沙汰になってしまった模様。2017年、同リーグマンチェスターユナイテッドに活躍の場を移したルカクですが、強豪相手との試合でゴールが決められないことから SNS 上で雑魚戦の異名がつけられてしまう。さらに2018年にもプレーが低調である様子を揶揄するルカクという新たな動詞がオンライン俗語辞書サイトに登録されてしまう。なお、その意味は何かをコントロールできなくなること、能力や集中力の欠如のため対処を誤ることらしく、ルカクしないことを祈っているよという例文まで添えられてしまう。ルカクはスピードに欠けるというサポーターからの批判に対し、マンチェスターユナイテッドの練習で計測された全選手のスプリント速度のデータを SNS で公開してしまい、最下位のディフェンダールーク・ショーが赤っ端を書いてしまう。なお、ルカクはチーム内2位の記録。ジョゼ・モウリーニョの下でプレーすることが夢だったルカクのチェルシー時代に与えられたチャンスはたったの3試合だったが、マンチェスターユナイテッドでは指揮官に忠誠を誓う軍人精神をアピールしスタメン出場、信頼を勝ち取る。そんなルカクですが、2018年、ラッパーである JG が設立したスポーツマネジメント会社ロックネーションスポーツとの契約を SNS 上で発表。なお、プロサッカー選手である弟ジョーダンも契約済み。2018年、ロシアワールドカップではブラジルを破り、過去最高順位である3位の結果を残したベルギー代表のエースストライカーがドッキリの餌食に。大好きな人気サッカーゲーム FIFA で女子サッカーベルギー代表選手と対戦しているつもりが、実際は FIFA ベルギーチャンピオンが裏でプレイ。まさかの敗北に落胆する中、背後から現れるチャンピオンに驚くルカクのリアクションにチームメイトも大爆笑。 FIFA のイベントで開催されたプロプレイヤートーナメントではルカクのチームが勝利し、ゲームでもタイトルを獲得。
さらに FIFA 最新作が発売された際には自身の能力値が変更されていないことに対し不満を覗かせてしまうほどのゲームファン。日本のバラエティ番組でルカクを紹介した際、笑福亭ルカクという落語家のような秀逸なネーミングをつけられ大爆笑されてしまう。2018年マンチェスターユナイテッドからインテルミラノへの移籍は監督がジョゼ・モウリーニョからオーレ・グンナー・スールシャールに代わり、ポジションがセンターフォワードから右ウィングでの起用に変わったことが理由の一つらしい。マンチェスターユナイテッドでは周囲の期待が大きすぎたためか活躍はあまり評価されず、これまでの8年間の実績がなかったことにされたと感じたルカクが俺は終わったと退団を真っ先に伝えたのは友人のポール・ポグバ。移籍の際、インテルの本拠地ミラノに極貧生活を過ごした実家のあるベルギーからプライベートジェットで移動する大物ルカク。恩師であるアントニオ・コンテ監督のインテルで絶対的エースとして君臨したルカクは、時速40キロでボールを発射するゴールキーパー練習用サッカーマシンでくさびのトレーニングをさせられていた模様。さらに練習でマッチアップするのは195センチ92キロのディフェンダーアンドレア・ラノッキア。獲得した PK のキッカーを17歳のフォワードセバスチアーノ・エスポージトに譲り、セリエ A 初ゴールをお膳立てする優しさを見せる。一方、クロアチア代表ミッドフィルダーマルセロ・ブロゾビッチとは試合後のロッカールームでコンテの戦術を理解し守るよう求め、熱い議論を交わしてしまう。あるインタビューでインテル歴代の好きな選手を語っており、ジュリオ・セザール、マイコン、アドリアーノ、サミュエル・エトー、ロナウドと挙げたのは全て南米の選手。2021年コッパイタリア準々決勝 AC ミラン戦でルカクは元マンチェスターユナイテッドチームメイトであるズラタン・イブラヒモビッチと身長190センチを超える怪獣同士のガチバトルを繰り広げてしまう。バトルの原因はルカクがブードゥー教のまじないを使っていることにイブラヒモビッチが腹を立てたからとされている。さらに2017年エバートンと契約延長せずマンチェスターユナイテッドに移籍したのもブードゥーのお告げによるものだったとエバートンのオーナーは語っている。インテルの 2020-21 シーズンには約11シーズンぶりのセリエ A リーグ優勝に貢献し、自身も MVP に選出されるなどうなぎ登りの評価を得たルカク。しかしクラブオーナーであるスリングループが深刻な財政難に直面したことで主力選手を放出、ルカクもチェルシー移籍が決定する。ルカクはインテルに残ると残留を明言していたが、宮殿直下のチェルシー移籍にサポーターも失望してしまう。なおこの移籍はクラブ側の意向なのか本人の意思なのかは不明な模様。2021年チェルシーに復帰したルカクだが、過去あまり活躍する選手がいないチェルシーの呪いの番号と呼ばれる背番号9番をつけてしまう。プレミアリーグブライトン戦では2ゴールを挙げたルカクだが、後半ブライトンの猛攻に遭い、アディショナルタイムで同点に追いつかれた時のがっかり顔がバッチリ取られてしまう。プレミアリーグのクリスタルパレス戦でフル出場を果たしたルカクだが、なんと試合中のボールタッチ数たったの7回という不名誉な記録を叩き出してしまう。ちなみにこのうち1回は前半キックオフ時のものが含まれているため、厳密には6回だった模様。背番号の呪いのせいか、クラブに無断で行ったインタビューでトーマス・トゥヘル監督の起用法に不満を示しただけでなく、インテル愛を強調しチェルシーへの忠誠心を疑わせる発言が物議を醸す。この発言によりインテルサポーターからは復帰を拒絶されるメッセージが街中に掲出され、チェルシーサポーターからは釈明や謝罪を求める声が SNS 上に溢れてしまう。騒動を引き起こしてしまったルカクは、もっとはっきりとしたメッセージを伝えるべきだったとチェルシー公式 YouTube で発言を謝罪し、クラブからの約5100万円の罰金処分を受け入れる。2022年、わずか1年でチェルシーからインテルへのレンタル移籍の衝撃発表が広がる中、チェルシー公式 SNS が元日にアップしたポスターでの扱いが移籍の理由の一つだと話題に。真ん中あたりにいるエヌゴロカンテの右腕の脇の下によく目を凝らして見ないとわからないくらい小さく描かれている模様。コッパイタリア準決勝ユベントスとの試合でユベントスサポーターからモンキーチャントと呼ばれる人種差別的な暴言が浴びせられており、 PK を決めたルカクが黙れというジェスチャーで抗議したが、なぜかユベントスへの挑発行為とみなされ退場処分に。なお2019年セリエ A リーグ戦のカリアリとの試合でも PK を蹴る際に同様のチャントが響き問題になっている。ルカクの PK を蹴る際の助走のステップが独特すぎてサポーターの気に触った可能性も否定できない模様。そんなルカクですが、オランダ語、ドイツ語、フランス語だけでなく英語やスペイン語、ポルトガル語、イタリア語、フラマン語と8カ国語でインタビューに対応できるらしい。期待の大きさから批判にさらされることも多いルカクは、ユーロ2020でベルギー代表引退を示唆しますが、カタールワールドカップでも赤い悪魔の一員に選出。しかしモロッコ代表に敗れた試合後にイアン・ベルトンゲン、ケビン・デブライネ、エデン・アザールがロッカールームで激しく衝突。この喧嘩をルカクが仲裁した模様。
ドローで終了したグループステージクロアチア戦では幾度となく決定機を逃したため、ルカク・ソレが SNS でトレンド入り。さらに試合終了後、グループステージ敗退が決定したことでルカクは涙を流しながら強烈な右フックでベンチを破壊。ここでもルカク・ソレのツッコミが入る。客室乗務員の女性2人に挟まれて記念撮影に応じるルカク。恥ずかしいのかやや照れた表情を浮かべながらもまんざらでもない感じ。セリエ A リーグ戦サンプドリアとの試合でチャンスの場面で必要にボールを求めるニコロ・バレッラに対し、これ以上手を振るな、お前は黙っていろと激怒。さらにルカクはいい加減にしろ、もうやめろと念を押してしまう。この激怒のせいなのか、ルカクは味方のシュートをクリアしてしまう。うつ病で苦しんでいるサッカー選手に自分のユニフォームやスパイクをプレゼントするなど、ピッチ外でのルカクの善行が話題に。ということで今回はルカクにまつわる50の面白いエピソードを紹介してきました。この動画がまあおもろかったじゃんと思った方は高評価、コメントだけでもよろしくお願いします。それではまた。